明よりは、一人でも多くの方々にご来場いただけるように、行政としてしっかり広報宣伝、そして誘客に全力で努めていきたいと考えております。2016シーズン、皆さんにまずキャプテン、船谷、バイスキャプテン、三島、内田、京都、今瀬、そしてムードメーカーに、細川が決定したことを もうやっぱりたくさんの人が集まってもらってすごく僕たち的には嬉しい回です、はい、毎年思います。まあ、やっぱりチーム的にも昨年以上の結果っていうのは当然出していかないといけないですし、個人的にも上回れるように、はい、両方頑張りたいと思います。まあ特にそんなに深いことは言われてないですけど秘密ですそうですね、やっぱ去年からもうメンバー10人以上変わって素晴らしい選手たちが入ってきてくれて、その人たちとやっぱり去年からいる選手たちがまずうまく馴染めるように、まだ1週間ちょっとしか経ってないんでまずはそこをしたいと思います。いい時も悪い時も僕たちは全力で勝利を目指して最後の笛が鳴るまで戦い続けます。応援よろしくお願いします。非常に期待もしてもらってますし、そういう声掛けをたくさんしてもらえて、まあ、非常に嬉しかったですし、まあ、あとは、まあ、自分は選手としてその期待に応えられるようにピッチで結果を残せるようにしていければなと思ってます。練習中から、まあ、いろんな選手と、まあ、喋ったりとか、まあ、コミュニケーションは取れているので、まあ、あとはサッカーしながらいろいろとその選手の特徴とかを早く把握して、スムーズにこう試合が展開できるようになっていければなと思います。試合もそうですし、試合以外のところでも、まあ、チームのバランスが取れるようにそういう働きかけをできればなと思ってます。で、まあ、まあ、若い選手多いんで、ただ若い選手がこう萎縮しないようにっていうか、やっぱりこう何でも言い合える仲じゃないとダメだと思うので、そこら辺はこう、まあ、いずれにでも自分から声かけてあげたりとか、まあ、そういうことをしながらチームが一つになってどの試合も戦えるようにやっていければいいと思いますし、またやっぱり若い選手が自信つけてこう試合で伸び伸びプレーすることによって勢いも出ると思うので、まあ、そういう雰囲気作りをしていければなと思います。数多く、勝利を重ねていきたいと思いますし、あとはこうスタジアムに来て、試合を見てもらって感動したりとか、興奮するような試合を、数多く展開していきたいと思います。今年1年間応援よろしくお願いします。